事故物件に住むということ。不動産屋でバイトしてる先輩が言ってた。業界に伝わる噂話。事故物件って家賃が安いから気にしない人には人気があるらしい。もちろん、俺の部屋も事故物件だ。そういう物件では稀に幽霊が住人を気に入ることがあって、いろいろと怪現象が起きるらしい。そうなると住人としては気持ち悪いから、引っ越そうかってなるんだけど、幽霊はあの手この手で引き止めようとしてくる。その行き過ぎた例が住人の自殺とか病死だって先輩が言ってた。話は変わるんだけど、部屋の電気がちらつくし、コップがカタカタ揺れてるんだよね。まさかね。